皆さん、こんにちは。今日もさやジャパニーズポッドキャストを見てくれてありがとうございます。今日は、以前、ポッドキャストに出演してくださって、すごい好評があった、ともこ先生に再度来ていただいています。ともこ先生、よろしくお願いします。よろしくお願いします。前回は皆さん見ていただいてありがとうございました。はい、前回すごく、人気があったんですけれども、動画が。前回は6ヶ月で日本語が流暢になる方法っていうのを説明していただいたんですけれども、はい。どんな感じだったか軽く説明していただけますか？どんな感じだったか。私がベトナムで10年間ぐらい教えてたんですけれども、その時の、学生に対する練習方法ということで、あの、まず文型、各科の文型が決まっているものを学生が覚えます。それから先生がその文型に合った質問をします。学生が答えます。で、再度、じゃあ先生の質問何ですか？あなたが答えた答えもう一回言ってください。と言って、質問と答えを100%同じにもう一度繰り返させるんですね。先生の質問を正しく聞き取るっていうことで、リスニング力がすごく上がるんですね、まず。で、そうすると、そのと同時に会話力もどんどん上がっていくっていう、あの、脳の仕組みっていうか、行動心理学的なそういう仕組みがもう証明されていて、それを1日7時間、ずーっと大量にそれを繰り返すと、6ヶ月でほぼ日本語がペラペラになれるアーミーメソッドっていうものですね。その方法をさやずの生徒と使ってみたことってありますか？ほん純粋に、純粋にそのアーミーメソッドっていうストレスフルな方法は使ってないですが、うんうん。あの、ソフトな感じで、先生の質問何ですか？あなたの答えもう一度言ってくださいはやってます。おー、そうん。の生徒は、そういった生徒さんたちは何かこう、上達の兆しが見えていますか？あ、はい、聴解力かなり上がってますね。あ、そうなんだ。例えば質問1、あなたは外国へ行ったことがありますか？答え、はい、行ったことがあります。で、そのプラス関係した質問をするんですよね。いつ行きましたか？去年行きました。で、これで4つ、質問答え4つできましたよね。これが全部100%同じに繰り返せるようになる学生さん増えてきましたね。やっぱすごいと思いりじゃあ、ます。リスニング力と会話力うん、が同時に上がっている感じですね。でしょうね。素晴らしいです。素晴らしいですね。私ね。もすごいねって思います。うん。今回のエピソードではですね、まあ、アーミーメソッドもみんなができたら嬉しいんですけれども、うん。まあ、大変だし、うん。授業中でもうちょっとソフトな勉強をしたいという方もいらっしゃるので、まあ、うん。そういう方でもなるべく早く、なるべく効率よく勉強して、日本語を上達させる方法を一緒に話し合いながら紹介してうん。いきたいなと思っています。わかりました。はい。で、先日、インスタグラムで、あの、フォロワーに質問を募集したんですね。うん。で、その時に、聞いた質問が、日本語学習において一うん。番苦労することは何ですかということで、うん。たくさんの質問を、本当にたくさんの質問を答えをいただいたんですけれども、あうん。の、まとめたところ、まあ、ほぼすべて大変ということが分かりました。うん。うん。本当に文法から単語とか、あとは空気を読むとか、そういう文化的なことまうん。で、本当に全部大変なんだなっていう感じで、ちなみはい。に一つだけなかったのは、発音です。これはうん。誰も苦しんでいないようでした。なんかすごい発音が複雑なフランス語とか比べたら、日うん。本語ってそもそも発音ではあんまり苦労しないかなというか、あんまり大変なことはないかなと思います。
けど、プうん、ロしている学生さんも見かけたことはありますか？うん。やっぱり国別に、やっぱり、あの、その母語の発音自体が日本語とかけ離れてるうん。ところってやっぱりあるんですよね。うんうん。その人たちはやっぱ難しいですよね。うん。うん、なので、あえて、あえて強制してないです。あの、例えばね、口の中の構造が、例えば舌が長いとか、舌が短いからとか、歯の形がちょっと違うからって言って、発音がうまくできないパターンと、うん。あと、音を聞いた、音を聞いた時点で、その音の認識自体が違うパターンと2つあるんですよ。うんうん。で、例えば口の構造が舌が長いっていう人は、音はちゃんと聞けてるから、例えば日本語で誕生日って聞いたら、ちゃんと、誕、字、小さいよう、びって書けるんですね。うん。でも、その母語の発音の関係で、この音を聞いたらこの発音っていうふうに耳がもう違う状態っていううのかな。ん。違う日本人と言葉として入っ違うてきてし言葉まう。として入ってるので、ひらうん。がなを書かせるとその通り書けないんですよ。なるほど。だから、私の場合は、ひらがなで聞き取って正しいひらがな書ける場合は、口の中の図面ってあるんですけど、うん。構造図っていうのがあるんですけど、それを参考にして発音矯正するけど、ひらがなでちゃんと書けない場合はもう矯正はしない。なるほど。ストレスになっちゃうから逆に。なるほど。まあ、話が通じる程度だったら、そこうん。はもう強制しないという感じしないですですね。ね。だって楽しくおー、なくなっちゃうから、そうですできないのね。に。うん。はい。じゃあ、まあ、私のフォロワーさんたちはなぜか発音は大丈夫らしいんですけれども、うん、はい。そうですね。じゃあ、一番多かったのは、悩みで一番多かったのは、やっぱりうん。覚えること。で、うん。覚える中でも、単語、漢字、そしてうん。文法もしくは文系っていうのがうん。一番大変だそうなんですけれども、まうん。ずは単語暗記って、これはもうみんな苦しんでると思うんですけれども、うーん。どうしたら効率よくできますか？私の、実体験なんですけど、うん。私も英語を勉強してるんですね。なので、試験も受けるんですけど、そのためにたくさん英単語を覚えなきゃいけないんですよ。で、まず、日本ではその英単語帳じゃないな、あの、本が出てるんですよね。うん。例えば、単語あの、ブックみたいな。単語ブックですね。そはい。の単語ブックをまず買って、受験したい級の単語ブックを買って、できない言葉ピックアップして、で、その言葉を、えっとね、こんな感じの、こんなうん。感じの、これ30ページぐらいなんですけど、ちっちゃいノートに全部書き出したんですよ、こうやって。え見えます。こうやってうん。見えます書き出しうんうん。てて、で、これを、あのね、全部こっち口に出しながら全部言っていくんですけど、全部終わるのに10分、15分ぐらいかかります。うん。まあ、10分でも、10分かな ?10 分ぐらいかかるんですけど、これを朝起きて、朝起きて、布団こうやって、布団から出る瞬間、まだ頭ぼーっとしててうん。眠い時、夢からまだ半分覚めてないような状況の時に、枕元にこれを置いてて、これを見るんです。え布団にいる状態で、朝から。頭何にもない状況で。で、これをうん。見て、で、うん。覚えようとしないで、とにかくこの言葉を見て、口に出しながら言葉を見て、早くノートをめくっていくんですね。フラッシュカードみたいに。うん。で、10分で終わります。じゃあ、はい、終わった。じゃあ、布団畳んで、朝ごはん食べて、さやずのレッスンして、じゃあ、夜、疲れたね。もう眠いね。で、お布団に入ります。入る直前でもいいです。もう、頭ぼーっとしてきてる時に、またこれ見るんです。ええで、10分だけ、もううん。早く、
フラッシュカードみたいに早く言いながら見て、あ、終わった、おやすみって。それを毎日毎日繰り返すと、嫌でも頭に残ります。すごいですね。ちょっと、先日撮ったポッうん、ドキャストのエピソードと私が自分で撮ったポッドキャストのエピソードと話がつながって面白いんですけれども、うん、というのも、前回のエピソードで、携帯見るのやめようみたいな話をしたうん、んですね。そうのん、今の人たちってみんなショートビデオ、私が作るうん、ような短い動画をこうずっとスクロールしてしまうっていうのうがよくあっん、て、で、私うん、もそれをやめてみたら、うん、朝起きてベッドから出るまでうん、やることがなくて、なんか頭もぼーっとしてるし、ぼーっと考えるのも嫌だから、なんかうん、見たくなってしまうんですね。で、あ別にそれはショーー、トビデオじゃなくてもよくて、ショートビデうん、オを見れる TikTok とかを消したら、じゃあ今度うん、はニュースとか、うん、なんか LINE の過去の会話とか、なんうん、か何でもいいうん、から見たくなってしまって、あ、うん、これどうしようって思ってたんですけれども、うん、単語をやればいいんですね、その時に。これがいい解決策かもしれないですね。その朝起きて、ベッドから出る前にやること、みたいな。頭がぼーっとしてる時が鍵なんですよ。うん。これって、大脳生理学とか、そっちの方面からも、そのデータがちゃんと出てるんですけど、データっていうの証拠がちゃんと出うん。てるんですけど、あの、記憶って、まず目で見てから、この小脳に入る、小脳というか、この頭の後頭部のちっちゃいとこに入るんですよね。会話っていううん。とこに、まず短い記憶が入って、その会話の中で何回も何回も何回もインプットすると、大脳に入って定着するんですよ。で、その会話っていうのはいろんな情報が入ってるから、普段見たり聞いたり、日常生活してるっていろんな情報入ってますよね。だから、その中でこう覚えようとしても、他の情報がいっぱいいっぱい入ってるから、邪魔がいっぱいあるわけですよね。うん。だったらその邪魔がない、頭がぼーっとしてるとき、何にも邪魔な音がない、邪魔な視覚のものがないときに、これを会話にどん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 繰り返し繰り返しインプットすれば、大脳に早く行くんですよ。なるほど。うん、へえ。じゃあその貴重な海馬がこう純粋なというかクリーンな貴重な時間をうん。どうでもいい SNS を見て過ごすか そうね、そうね。う単ん、語を覚えるかで、うん。まあ少なくとも言語における能力は大差がつくということですね。と思いますね。で、私の場合、もう年取っておばあさんなので、うん。集中力がないので、とにかく朝の10分と夜の10分、これ何回も何回も繰り返し見てると、この前の英検準1級の、文法テストは満点でした。すできまごい。した。効果うん、があるんですね。うん。す読解ごい。と聴解で落ちましたけど。はい。オチまであるんうん、ですね。うん、落ちたけど。まあでも、そしたら、もう一つ大切だなと思ったことが、そうん、の、単語の本を買った時にたくさんあるじゃないうん、ですか。何千語みはい。たいな。で、それうん、を全部ちょっとずつってやると、かなうん、り気が遠くなって私は、もうやりたくないと思ってしまうんですけれども、うん、そうじゃなくて、その、できない単語だけ取り出して、うん、えっと、自分自身の本を作ってしまうと、で、しかもその何ページもあるノートじゃなくて30ページぐらいのうん、小さいノートにすれば10分15分で完結するので、じゃあまあとうん。りあえずこれを頑張ってそれが終わったら、次の本を作ろうっていう感じでやっていくと、なんかこうそうですね。気がめいらずにささっとできるっていうところも多分効果がありますね。ですね。本当に朝と夜の10分だけその単語の時間に費やすので、他の時間は一切考えなくていいです。うん。うん、なるほど。じゃあ
まずは本を作る。で、その本の作り方は、まあその単語本っていうのがもともとあったら買ってもいいですし、あとはうん、こう、授業を受けてる人とかだったら、授業中にできなかった単語を毎回書いてって、自分で一冊作るっていう方法でもいいですよね。うん、いいですね。うん、うん。とりあえず自分が知らなかったとか、いつも忘れちゃう単語を書き出す。あはい。とは書き出すと時点でこう覚えやすいっていうのもありますよね。こう私前回も似たようなこと言ったんですけれども、うん、いろんなことを学んでいる時っていろんな情報が入ってきて頭の中でもふわふわになっちゃってる感じうん、なんですけれども、こうそういうのを書き出すとそれだうん、けでちょっと整理されるというか、うん。暗うん、記への一歩に進みますよね。書くっていう行動も、脳に定着させるいい方法なんですよ。心理学でもこういう手法があるんですけど、自分の心の中で考えていることを紙に書き出すと、それが、順序立てて整理して自分の心にストンとまた再び入ることが多いんですってか、あるんですね。うんうんうん。だから、いろんな人がこれやってる心理学のカウンセリングっていうのか、カウンセリングでもこの手法用いられてるし、あとは、今、占いすごい流行ってるじゃないですか。うん。スピリチュアルな感じの。日本では流行ってますね。日本で流行ってますね。うん。で、タロット占いの人も、あの、こうなったらいいなっていうのを書き出してくださいって。そうすると、あなたの心にインプットされて、それが早く引き寄せられますからねっていうのを使ってる人が多い。ちょっと話はそれるんですけれども、はい。私、占いってあんまりちょっとよくわかんなかったんですよ、前まで。うん。で、というか、なんでそんなもの信じるんだとか思ってたうんうん。んですけれども、最近あまりにも流行ってるので、ちょっはい。と占いを受けている人の動画とか見てみたんですうん。ね。で、気づいうんうん。たんですけれども、あれってほぼカウンセリングじゃないですか。そう、そうそう、なんかそうだこう、と思いあなたます。は何してるんですか、最近どんなことがありますかって自分のことうん、答えて、で、そのうちなんか、いや、実はすごく悲しいんですみたいな、こう、感情うん、も出てきて、で、それに占い師がアドバイスをあげたり、こうするうん。といいですよみたいな、カウンセリングそう、だ。そう。まさにそですう。うんうん。よね。なので、こう、日本で占いが流行っているっていうのも、こう、よくわうん、かりますよね。必要とさうん、れているうん。ので。うん。こうした方がいいですよじゃなくて、うん。その相手の話を受けて、うん。じゃあこの場合はこうなんですかって言って、は、そうそうそう。お願い、お客さん側のその意見をどんどん引き出していくんですよね。そうそうそうん、そうすると、困っているクライアントさんは自分の意見出せるから、出してそれを聞くじゃないですか。その時点でも心の整理がついていってるわけですよ。そう。うん。そうなんですよ。その手法もあって、これ覚えるときに口に言いながら見るんです。なるほど。そううん。いう関係があったんですね。そうです。視覚で見て、聞いて、覚えて、で、あと書いて、体で覚えるっていうか、うん、全部使うんですよね、能力ね。はい。まあでもじゃあ、まずは本を用意するですね。その小さい単語帳とうん。か単語本を用意するということですね。はい。はい。じゃあ、単語暗記の次に、漢字ですね。漢字はちょっと、最近使わないことも多いので、その書いたりはしないので、日本人ですら漢字読めるけど、書いたら全然覚えてなかったっていうことは多いと思ううん、んですけれども、うん、学習者にとって大変なのは、一つの読み方につき、たくさんの、一つの漢字につき、たくさんのうん、読み方があって、で、しかもそれも例外とかがたくさんあって、うん、こう結構変わってしまうっていうのが難しいっていう方が多かったんですけれども、うん。ともこ先生の、送り出す研修生たちにはどういうふうに漢字は教えていましたか？えっと、うん。ベトナム人の子たちもね、漢字先生一番大変って言ってるんでああすね。ー、うん、だから、絵と同じように、
形でまず覚えるしかないな。何回も書いて、まず形を覚えて、うん。で、あとは、あの、その文脈の中で読み方が変わるじゃないですか。例えば、空、空の漢字って、訓読みは空、音読みは空。で、訓読みは空とか、からのとか、あと、うん。席が確かに。空くっていう、たくさん読み方ありますよね。うん、うん、うん。うん。だから、例えば空って覚えるときに、まずは漢字を覚えてしまうんですね。で、覚えるときは音読みで覚えた方がいいです。覚えるときは音読み。まずは音読み。音読み。うん。だって音読み1個しかないから。うん、確かに。うん。だから、まずは音読みで覚えてしまって、で、あと、空、から、開くって訓読みを使うときには、例えば、あの、空に月が出ています。月が出ていますだったら空だよね。その文脈からして。うん。で、からって読むときは、この箱は空です。とか、あと、開くだったら、この新幹線のこの席は空いていますとか、席が開くとか、空の箱とか、あと空の雲とか、何かと一緒に覚えた方が覚えやすいですね。文で覚えるということですうん、ね。文というか、2語文ぐらいうの。ん。うん、うん。席セットで。が開く、うん。箱が空の箱とか、うん、なるほど。セットで訓読みを覚えると、関連付けもできて覚えやすいんじゃないかなるほど。で、そのセットはなるべく変えない方がいいですね。こう、一旦、な。うん、空の雲って決めたら、空の雲で覚えて、うん、うん、こう、何個もたくさん例文を出すよりかは、もうん、うセットにして、それを繰り返した方がうん。効率的ですかね。効率的だと思いますね。わかりました。そしたうん、ら、じゃあ、訓読みをまず、音読みをまず覚える。で、うん、その後、訓読みは、他の単語とセットで、自分でセットを作って、それを繰り返していく。うん、うん。ですかね。そうですね。漢字の本に多分セットで書いてると思いますよ、例文として。確かに。うん。うん。でもね、漢字はね、何回も書いて覚えるしかないんですよ。書く。書いたり、あと見あの、て、うん。フラッシュカードみたいに見て、絵で、写真として覚えるしかないんですよね。こう、今、あんまり書くことはない時代ですけれども、それうん、でも、読み方を覚えるためにも、うん、書いた方がいいですか？うん。さっき覚えるときに、単語を覚えるときにも言ったみたいに、書くっていう能力も使って暗記を助けた方が楽ですね。うん。確かに、他の言語であっても、例えばハングルとかであってうん、も、こう、見たことしかないものと書うん、き方を知ってるものでは、うん、うん、うん。その、覚えてる深さとかうん。密度が全然違いますよね。定着率ね。定着率。うん。はい。うん、そう、全然全然違いま違いますすね。うね。ん。うん。なるほど。だじゃあ、うん。何か覚えるときっていうのは、とにかく書く、聞く、見る、あと言う、この4つ全部使った方が定うん。着率が高いです。わかりました。じゃあ、そのためにもやっぱりそのちっちゃいノートを作るとか、自分のノートに書うん。き出すっていうのは、それを全部同時にやるっていう意味で、かなり有用ですね。自分の経験では。はい。そうですね。そしたら、暗記系の最後では、文法とか文系なんですけれども、動詞の活用形っていうのを辞書とかで見たら、例えば受動体、定フォームとか、うん、あそこら辺は基本形は全部載ってるじゃないですか。うん、でもそれに追加で、うん。それに加えて、ながら、つつ、ても、接続詞ですね。接続詞とうん。かをどんどんつけていくっていうのが、それを覚えるのが大変なのかなって思っているんですね。その活用形を覚えるときは、本当に活用形のパターンを覚えた方がいい。例えば、日本語学校で教えるときに、いの音が全部あの音に変わりますようん。っていう教え方とか、
手形の作り方も歌があって、一里行って、右にんでとかいう覚えるための歌とかもあって、うん、その活用パターンの表が必ずあるので、うん、その活用パターンの表をそのまんま1グループ、2グループ、3グループ別に覚えた方が、うん。とか覚えるしかないと思う。うん、そうですね。で、文法に関しては、私は、そこは自分でできるとして、実際に使えるようになるには、やっぱりちょっと、日本語レッスン、会話レッスンとか、うん、書く練習とか、実際の使うことで覚えるしかないの、暗記するしかないのかなとも思ってるんですけれども、うん。うん、まず、一段階、ごめんなさい。一段階でその絵を見て、チェンジパターンで、いの音があの音になるっていうパターンでまず覚えますね。うん、で、その後、会話で使うときに、学生たちはその頭の中で会います、会えますって、頭の中でチェンジしてるわけですよ。うん。だから頭の中では、会います、会えますが可能形だな。で、頭の中では処理できて、で、それがまずゆっくりでもその処理が、パターンが覚えられるようになったら、あとは会話でどんどん出していくと定着する。うん、確かに一旦整理する時間ってすごい大切ですよね。うん、以前私がもう忘れないハンドブックを作った理由もそうだったんですけれども、うん、覚えて、ここら辺にふわふわってある、知識をそのままうん、頑張って引き出そうとして使うのと、うん、もらった知識を一旦自分で表とか、もしくはその歌とかで覚えうん、て、まとめて、そこから一つ一つ引き出して使うのとでは全然効率も速さも理うん、解も違いますよね。違います。ちなみにともこ先生は4月中旬からグループレッスンを開講うん、しますはい。が、そこでも暗記とかその暗記したことを活かす場ってありますか？うん、基本的に楽しい練習にしたいので、ガチガチにその正しい日本語で話してっていうのはないうん。と思います。じゃあまあそれよりかはもっと話す場というか話すチャンスを活用しうん、て、まあリラックスして自分も日本語話せるんだみたいな自信がつけられたらなという感じですかね。うん、そうですね。だってうん。楽しくなかったら覚えないから。うん、確かに。うん、そうですね。確かにもう一つ大切なのは楽しさでうん、すね。うん。やっぱりね、アウトプットの機会がないと楽しいって作れないと思いますね。ですよね。うん、なんか、うん。できたっていう時にすごく嬉しくなりますよね。で、先生もうん。学生ができたら、あ、やったじゃんってやりうますよね。ん。はいはいはいはうん、いはい。うん、確かに。この前覚えたことが、あ、今言えたじゃん、使えたじゃんっうん、ていううん、時に、二人ともイうん、エーイってなりますようん。ね。先生も嬉しいから。うーん。確かに、じゃあそういう点うん、では、なんだろう、使える喜びを感じるという点では、やっぱりうん、レッスンとかを受けた方が、まあ、喜びとか、ポジティブな気持ちを感じやすいですね。うん。それはもうもちろんですよね。本当に。アウトプット、いくらパターンで覚えても、アウトプットしなかったら、うん。失礼。本当に定着しないので、シャドーイングっていうやり方で、一人でアウトプットする方法もありますけど、でも、一人で何回も何回も同じこと言ってたって、聞いてくれる人がいて、あ、今できてんねとか、あ、間違っうん。たとか、それ違うってちゃちゃ入れてくれる環境の方がうん。楽しいじゃないですか。確かに。じゃあまあ自分で覚えたことを活かせる場をしっかり作らないと、うん。まあ作ったらモチベーションはキープしやすそうですね。モチベーションキープしますし、あとは実際に能力も上がりますよ。だうん。って、アウトプットして、その反応が返ってくるんだから、うんうん。あ、自分これ今違ったのねっていう、あっていうその衝撃が自分に
入れば、覚える、なんていうの、今度覚えるモチベーション上がりますよね。うん。そうでうん。すね。じゃあ、もし皆さん、ちょっとでも時間とお金の余裕があればレッスンを受けてほしいですね。うん、そうですね。じゃあ、もう一つ最後の悩うん、みは、敬語なんですけれども、敬語をこう、今までのね、その単語とかいろいろ覚えてきて、じゃあ日本語話せるかと思ったらいざ日本に行ったらもうレストランの予約だけでもご注文お伺いしますみたいうん、な知うん、らなかった単語がたくさん出てきてわーってなってしまうところだと思うんですけれども、うん。敬語って全部覚えようとするのはやっぱり難しいと思うので、何かこう優先して覚えるべきこととかありますか？敬語は本当にみんな苦労していて、うん。あの、ただ、パターンがありますよね。話します、申します。あとは、会います、お目にかかります。うん。っていうパターンは自分一人で、その活用のパターンと同じで覚えちゃっていいと思います。うん。まずは、まずは自分にインプットして、で、その後は、シチュエーション別で覚えた方がいいと。うん。例えば、全うん。部を網羅するのって不可能なので、例えば、私が日本語やりたいのは日本で旅行したいからですっていう目的の人だったら、レストランで使う敬語。それこそ、さや先生今おっしゃったみたいに、ご注文をお伺いします。そのシチュエーションとその敬語をワンセットで覚えた方が楽だと思います。そうですね。レストランだったら、レストランで店員さんが言いそうなことと自分がうん、使える敬語をうん。一緒に覚えておくってことですね。あの絵を見て、そのうん。うん、イメージと一緒に、うん、うん。この絵のシチュエーションだったらこの敬語を使うのね。この絵のこの場面だったらこの敬語なのねって、全部パターン同じなので使ううん。敬語って。確かに。うん、で、それで覚えた方が楽しいし、イメージに残りやすいし、楽だと思います。確かに。あとは、敬語ってうん、自分自身は使えなくても大丈夫っちゃ大丈夫なので、うん、あんまり頑張って使えるようになるまでキチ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 覚えなくてもいいかなと私は思っています。お伺いしますって言われたら、それがどういう意味なのか知っておくべきですけれども、こちうん、らから店員さんのお名前をお伺いしてもいいですかって言わなくうん、ても、店員うん、さん名前何ですかでもいいじゃないですうん、か。なので、敬語に関しては、使えるというよりかは分かるにうん、重点うん。を置いてもいいですかね。もちろん、その人の学生さんの最後のゴールにもよりますけど、本当に旅行だけで使いたいっていうんであれば、聞いて分かれば十分です。うん。ただ、私の学生さんの中にも、近々ビジネスで、日本人とビジネスしなきゃいけないので、っていう人の場合は、本当に自分も話せなければならないですようん。ね。うん。うん。本当シチュエーションによって、状況によって、でも、最低限聞いて分かれば大丈夫だと思います。うん。まあそのビジネスって言ってもビジネスで使う敬語ってグループがあるじゃないですか。さっき言ったようにシチュエーション別によく使われる敬語があるので、自分が敬語を学びたいゴールをはっきりさせて、で、うん、それに合わせたというか、その範囲内の敬語に集中した方が、良さそうですね。こう、大変っていう気持うん、ちは少なくなりそうですね。うん。そのなるほど。方がいいと思います。わかりました。そうしましたら、まあ、今、やったことを今教えたコツを活かしつつ、やっぱり最終的には、こう、自信を持って楽しく話せうん、るようになれたらいいなと思うんですけれども、そんな願いを叶うん、える、グループコースを、サヤズでは開講します。結構生徒からグループコースやってほしいっていう声が上がっていた上に、ともこ先生が数ヶ月前に提案してくださったので、
じゃあやろうかということで準備を進めてきていたんですけれども、ウェイトリストはもうこのポッドキャストが出る頃には閉じているかな。でももうサインアップできるようになっていますので、コースの開始は4月中旬ですが、サインアップはもう、できます。キャプションにリンクなどが載っているので見てみてください。で、クラス A とクラス B でちょっと違う内容と値段で用意したんですけれども、ともこ先生、それぞれどんなことをする予定ですか？はい。クラス A の方は、あの、シチュエーション別の、その時に使う、文法と言葉を皆さんに提供して、そのシチュエーションで使う会話をたくさん練習しようと思っています。例えば、えーレストランで注文する時の言い方。あとは、何かお願いする時の言い方。あとは、許可をもらいたい時。私、これやってもいいですかっていう時の言い方。っていうシチュエーション別に、10、9つか。9つシチュエーション別の会話を用意してますので、それを皆さんと一緒に楽しみながら、ペアで会話しながら練習していきたいと思います。あと、クラス B の方は、丸ごとという教材を使わせていただいて、絵がたくさんあって、彩りよりも綺麗な絵があって、見た感じも楽しいので、その丸ごとを使って、これはね、まず学生さん、一番最初の授業の時に、皆さんと一緒に意見をいろいろ出し合って、こんな状況を練習したいです。あ、私こんな状況を練習したいですっていうのを皆さんの聞いて、一緒に何をするっていうのを決めたいと思ってます。皆さん参加型で。わかりました。そしたら、日本の生活で使える会話もありながら、お願いするとか、意見を言うとか、シチュエーションで、会話的なシチュエーションで使える会話も練習できるということですね。すいません。丸ごとの場合は教科書を使うので、ちょっと発話する量は減っちゃうかもしれないですね。うんうんうん。文法説明とかもあったりするので。もしね、私本当にたくさんアウトプットしたいんです。たくさん話したいんですっていう人は、クラス A に申し込んでください。で、私ちょっと恥ずかしがり屋だけど、あんまり自分から話すのは恥ずかしいけど、日本語勉強したいっていう人は、クラス B の丸ごとの方で、教科書の通りで勉強するといいかもしれないですね。なるほど、確かに。じゃあ、性格によって選ぶっうん、ていうのもいいですね。ありです。わかりました。はい、じゃあ、ともこ先生、今日はたくはい。さんのコツを、そしてすごい面白い情報をたくさん教えてくれてありがいえとうございいえいえ、ました。とんでもないです。私もまた、はい。前回のように自分で楽しんでしまいました。ありがとうござい私もます。楽しかったです。よかったはい。です。よかじゃあまったです。た、うん、また、皆さんにお会いできるのを楽しみにしてます。はい。で、はい。皆さんもし、ともこ先生に聞きたいこととか、次のポッドキャストで話してほしいことなどありましたら、ぜひ、教えてください。ああ、ぜひ、個人的になんか質問あったらうん。どうぞ。あ、いいですか？どうぞ。はい。そしたら、ともこあの、先生に送るので。わかりました。喜はい。んでお受けします。ありがとうございます。はい。じゃあ、今日ははい。最後まで聞いてくれてありがとうございました。ありがとうございました。また次のエピソードでお会いしましょう。If you want to learn Japanese more interactively, you can find the best teacher for you at Saya Japanese School, a quality fast online Japanese school founded by me. Visit sayajapanese.com for more information. Thanks for your support and happy learning.